江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回は渓谷の掲示板からのご紹介でございます。渓谷民、日本人はお金がなくて海外旅行に行かないのは本当ですかね、と聞いております。それではですね、スレ主の書き込み見ていきたいと思います。くーちゃん、お願いします。これが本当に気になって探してみたんですけど、平均年俸1億以上をもらう大企業が100社近くで、渓谷が30個くらい。1人当たりの平均金融資産が1億5000ウォン程度で、渓谷が5000くらい。渓谷人が借金をしていくのか、日本人が国内に通うのか、本当に不思議ですね。はい、というね、書き込みでした。それではですね、こちらに対して渓谷の反応を見ていきたいと思います。はい、それでは1人目。渓谷人が海外旅行に特に中毒なのはファクト。日本の人々がまだ私たちより豊かに暮らしています。一人当たりの GDP は似ていても、不平等指数はまだ我々の方が高いです。そして年間勤務日数、勤労時間もまだ渓谷の方が長いです。貧困層もまだ渓谷の方が多いです。日本人の性格上、外国にはあまり行かないけど、お金のためではない。円安なのでコストパフォーマンスが低すぎます。日本も売れっ子の時は全世界を席巻した。20、30代が貧しい国です。若い世代は本当にお金がなくてあまり行きません。私も日本人とたくさん話してみましたが、40歳になって渓谷も初めて来る人も結構多いです。性格ももちろんあると思いますが、基本的に出費に負担がたくさんかかる状況です。渓谷に来る理由がないからではないですか。私も C 国には一度も行ったことがありません。あ、韓国に旅行に行くことがあったことなんですか。私が思うに、日本の子供たちはお金がないのも事実ですが、だからといって一度も海外に行けないほどいないわけではありません。ただ自分の趣味活動にお金を使うことも多いし、その子たちはそうしながら日本国内旅行にはよく行きます。人口が 2.4 倍差なのに海外出国者数は渓谷が日本より多い。なんか随分間違ってるんですよね。渓谷が間違っているのか、それとも日本が間違っているのかはわからないけど、私たちは借金をしてもしなくても返さなければならないという概念がありません。それでただ遊びに行くんだ。20、30代はお金がなくて行けないのが正しいし、逆に中高年層はお金が多くて、ヨーロッパに行ってみると日本人、特に団体旅行客が多い。日本人は旅行にあまり行かないのは事実ですが、その理由がお金がないからだと主張する人間たちはちょっと切ないですね。本気で渓谷人が日本人よりお金持ちだと思ってるのか。現在日本に住んでいる人ですが、1、日本人は渓谷人ほど海外旅行に関心がない。 EPL、 イギリスのサッカーリーグ好きな人がイギリスに行ってサッカーを見る場合はあるけど、渓谷人みたいに、あ、旅行に行きたいんだけどどこ行く程度に海外旅行先を選んでいく、そういう文化というかケース自体がほとんどない。似たような感じでやるなら国内旅行に行く方。日個人の意見ではなく事実に基づいて、日本人が渓谷人より仮処分所得が多い。所得や資産規模の問題ではなく、渓谷人が日本人よりずっとお金をよく使って大金を出すことにあまり気兼ねしないという印象を受ける。渓谷が海外旅行をしすぎる方なんです。それだけ国内旅行に行くところがないのも問題ではありますが、所得対比支出が大きすぎて深刻問題な国です。現在日本在住の中2なんですけれども、日本の若い人たちはお金がないんですよね。同じお金を稼いでも手取りはかなり違います。そして日本人を見ると何か外国に恐怖のようなものが多いです。外国に行くのが大変なようです。渓谷人は見栄っ張りだからです。渓谷人の見栄が私、教育費、海外旅行、高級乗用車、ブランド品、アパート価格、少子化などの根本的な原因です。勤労時間に比例した所得は日本の方がはるかに高い。渓谷より1年に600時間以上少なく働いて、給与は似ていて、渓谷が所得対比で過小費である。はい、というようなね、意見がありました。それではですね、チャットの反応いきたいと思います。はい、それではね、上の方からいきますかね。来ないかな。はい、日本は国内に海があるからな、借金してまで旅行に行かないよ。
円安の時に海外に行くのは愚策だろ。お前らはお金がなくても海外行って貧相な旅行するいなら行かないわな。ぶっちゃけ外国に行くメリットが個人的にない。円安で行っても損やん。国内に遊び行くとこいろいろあるし、借金してまで行くお前らに言われたくないわ。わら、行きたい人は行くし、行かない人は行かないんだよ。まあ借金してまで海外は行かんな。わら、国内楽しいし。国内で10分で、しょうまだ西日本旅行を行ったことない。日本人は借金して見栄を張るお前らと違って身の程をわきまえてんだよ。外国人が来たがる非凡からなんで外に出ないといけないんだ。いや、そんな働いてない人を除外したお前ら GDP と比べても。成田空港へ行くと海外へ行く日本人は意外と結構いますよ。国内に世界最高峰の治安と文化があるんで、外に行く必要がかなり低い。母国語が海外で通じにくいし。旅行費用でなぜ借金しないといけないの？有料道路とガソリン代程度で行ける楽しい場所がたくさんあるから、わざわざ海外へって話にはならないわな。インフラの差。借金は返そうよ。間違ってる。考え方が違うだけだ。しかも根本的にな。岸田にいじめられて。本当です。岸田にいじめられているんです。退職金も課税、給与控除も減らされ、インボイスで無理やり課税されるんです。日本にいたら世界中の料理食べられるからな。旅行の楽しみの半分はご飯だから、その金を自国の文化や物に使えばいいのに、やらないから内需が増えない。細かい旅行は近場で済むから、海外へ旅行するときはそこそこのお金を用意するゆえ、旅の苦労を楽しむのは趣向でしかない。まあ渓谷には行かないわ。お前らハワイにどんだけ日本人がいると思ってるんだ。はい、ということでね、どうかな。いや、私はやっぱ円安だよね。だって昔10万で行けたものが15万かかるんだったら行きたくなくなるよね、さすがに。そん中でもそんだけこう海外に出るのが高いっていうのに、あの渓谷さんだけはやたらと安いじゃない今。だから日本人があれだろ、渓谷に旅行する海外旅行客1位が日本人なんでしょ。うん、だって渓谷さんだけあれなんだもん、激安なんだ。そりゃ普通の何も知らない人は渓谷行くよなって思いますよ。うん、他の地域は軒並み高くなってんのに、なんか高校生でもバイトすれ行けちゃうような金額だからね、渓谷さんはね。こんだけ円安なのに、やっぱ行きたくないよなって思いますよね。はい、じゃあですね、これで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。